フィギュアスケート男子で、14年ソチ、18年平昌五輪に連覇の羽生結弦、アナが15日、2日連続でサブリンクで練習した。ファントム、怪人、となり、仮面に手をやる仕草を見せながら、渾身のコレオシークエンスを披露。スピンで締めた、練習後には、別に試合じゃないからあれですけど、やっぱ中国で、オペラ座、っていうのはすごく大切な、なんか、思いがあったので、と、明かした。この日は、前日は飛ばなかった4回転サルコー、4回転トーループを飛んだ。今大会のフリー前日の9日に右足首を捻挫。痛み止めの注射を打って出場した、足首痛いんですけど。なんやかんや皆さんに言われるかもしれないんですけど。痛み止め飲んで、痛みを消して、楽しくやらせてください。お願いします。この期間だけ楽しみます。と笑顔で話した。